破滅と狂気を誘う黒い戦神。ヘラクレス。皆さん、こんにちは。今回の動画は第五次聖杯戦争を中心にヘラクレスの解説を行っていきます。ここから先は片付き作品のネタバレが含まれます。それでもよろしければご視聴よろしくお願いします。バーサーカーはイリアのサーヴァントで、彼こそがギリシャ神話の大英雄ヘラクレスなのです。バーサーカーは理性を引き換えにした強化によるステータスアップが特徴ですが、第五次聖杯戦争ではただでさえ異例の格が高い彼が強化されたことで、手のつけられない怪物となっています。あらゆる武具を使いこなすヘラクレスは、キャスター以外の全てのクラスにつくことが可能です。しかし、第五次聖杯戦争ではバーサーカーとして召喚されたせいで、彼が最も信頼する宝具ナインライブズを使用できず、巨大な府県で戦います。ただヘラクレスは、本来弓矢であるナインライブズの力を剣技として引き出す技も習得しており、HF ルートにおいては四郎がその技を投影の応用で再現しています。また、肉体そのものが12の試練という宝具であるヘラクレスは、死亡しても11回まで自動的に蘇生します。強化によって感情が封印されているヘラクレスは、イリアの命令なしには行動しません。しかし強化ですら彼の強い理性を完全に消すことはできないらしく、イリアを守ろうとする彼自身の意志を随所に感じさせることがありました。ちなみに第五次聖杯戦争1の巨体であるヘラクレスの身長は253センチで体重は311キロとなっています。1、伝説。ヘラクレスはギリシャ神話で主神ゼウスと人間の娘との間に生まれた、半神半人の英雄です。その出自からゼウスの妻であるヘラの激しい憎しみを受けており、ことあるごとに女神に苦しめられます。しかし、彼は与えられた苦難をことごとく乗り越え、最後には神の一柱として祀られたと言われています。そんなヘラクレスも幼少期は極めて気性が荒々しく、穏やかな心を得るため、成人まで羊飼いとして過ごしていました。立派に成長したヘラクレスは、いくつかの異様が認められ、二人の子供と王の継承権を手に入れます。ところがヘラによって一時的に発狂させられたヘラクレスは妻と子供を殺してしまい、王の奴隷として罪を償うことになってしまいます。ここで英雄に嫉妬した王から与えられた難題が、あの有名な12の難用です。難用は人間には一つたりとも達成できないようなものばかりでしたが、ヘラクレスはそれらを無事に達成し、奴隷から解放されると同時に不死の体まで手に入れます。しかし、その後もヘラクレスの冒険とヘラの憎しみは尽きることがありませんでした。そしていくつもの策謀の果て、ヘラクレスは再婚した自分の妻に毒殺されてしまいます。最後の時、ヘラクレスは自らを火葬し、ゼウスの裁きに身を委ねます。神々は協議の末にヘラクレスの異様を認め、彼は父と同じ神の一柱に迎えられて星座となったのです。2、戦術。ヘラクレスはキャスターを除く6つのクラスに該当する資質を持つ卓越した戦士です。弓を得意とするほか、あらゆる武具を使いこなします。ただし、それはバーサーカーでない時の話です。バーサーカーとしてのヘラクレスは、理性を失い、イリアの示す敵を正面から叩き伏せるだけの存在となります。当然、細かな戦術などはなく、身体能力に任せて斧剣を振り回し、叩きつけます。驚くべきは、たったそれだけであらゆるサーヴァントを凌駕する悪兵戦能力を発揮していることです。防御のことは考えておらず、防御は宝具であるゴッドハンドに任せる形となっています。3、クラス別能力。強化 B? 理性の代償として能力を強化する、バーサーカーを特徴づける能力です。ヘラクレスの場合はランク B なので、大半の理性を失う代わりに全ての能力値が上昇しています。ヘラクレスは子供の頃に盾ごとの死を殴り殺したほか、激高しても話も聞かずに人を殺すエピソードを多く持ちます。強化を得るバーサーカーは、ヘラクレスにとって馴染みやすいクラスだったと考えられます。
非戦闘時は制御しやすさを重視し、イリアによって強化のランクを抑えられているようです。最強に近い英霊であるヘラクレスが強化したため、真っ向からの単純な殴り合いでもナミール・サーアントの中でも間違いなく最強の類です。ただし強化によって多彩な剣技やスキル、宝具の一部を失っています。感情も封印されていて、自ら行動することはないが、その芯にある理性までは失われておらず、イリアを守ろうとする意志のようなものを感じさせる時があります。4. 保有スキル。戦闘続行 A。瀕死の重傷を負った状態でも戦闘を可能にする能力です。さらに怪我による死亡率も下がります。空、風林の戦闘続行は往生際が悪いことを表しますが、ヘラクレスのものは生還能力を表します。死亡しても復活する宝具12の試練と、死亡しにくくなる戦闘続行との相性は抜群にいいです。また、強靭な肉体とこのスキルの組み合わせは最高の相乗効果をもたらします。心眼鬼。数々の困難な冒険で磨かれました。直感、第六感による危機回避能力です。強化によって理性を奪われていても、本能に近いこのスキルは有効です。アルトリアのような熟練の剣士と切り合った場合も生半可なフェイントには引っかからないため、相手によっては厄介なスキルになります。勇猛 A、プラス。勇猛勇敢な精神で、威圧、混乱、幻惑といった精神干渉を無効化します。ただし、強化しているとスキルの効果が発揮されません。効果が正しく発揮される場合は、敵に与える格闘ダメージを上昇させる効果もあります。これによりヘラクレスは何匹もの怪物を素手で倒しています。神聖 A。主神ゼウスと人間の混血児であり、死後に神へと迎えられたヘラクレスが、サーヴァントとして最大級の神聖スキルを持っているのは至極当然です。しかしこのことが災いし、神聖が高い敵に対するほど強固になるギルガメッシュの宝具天の鎖には、完全に封じ込められてしまいます。天の鎖はヘラクレスにとって、まさに天敵と言える宝具なのです。6. 宝具。ゴッド、ハンド。ランク B の対人宝具です。ヘラクレスに与えられた、神の祝福であり呪いでもある不死性を表す宝具です。武器や防具といった形を持たない宝具であり、あえて表現するなら肉体そのものが宝具と言えます。ゴッド、ハンドは自身の肉体を屈強な鎧に変え、物理的な手段か魔術かを問わず、ランク B 以下の攻撃をすべて無効化します。さらに死亡した場合には、自動的に肉体を蘇生させる効果も持っています。しかもこの蘇生は11回分ストックされているため、ヘラクレスは12回殺されない限り消滅しません。また、イリアの魔力が膨大なため、時間があれば減った蘇生回数の回復も可能となっています。また、第3の効果として、一度受けた攻撃が二度と効かないようにする効果も持ちます。どんなに強力な宝具でヘラクレスを倒しても、蘇生後はその宝具が無効化されてしまいます。無効化とは言っていますが、キノコ先生曰く防御力が100上がるイメージ、と言っているため。同じ宝具でもより効果力で攻撃すればヘラクレスにダメージを与えることが可能です。9ライブズ。ランク C から A、プラスの宝具で、種別は不明です。ヘラクレスが所有する中で、彼が最も信頼する宝具です。かつてヘラクレスが不死身の旧統者ヒュドラを滅ぼした宝具であり、弓矢の形をしています。ヒュドラを退治して以降、彼はこの宝具の能力を模した枝を他の武器でも使えるようになります。その本質は、すべての攻撃が重なるほどの高速で放たれる9連撃。剣や槍、斧で放ったとしても、この枝の性能は変わることなく宝具9の威力を誇ります。ちなみに空、風林が魔装芸、ボルクを使い芸、ボルクという名の技を持つように、ヘラクレスが放つ技も宝具と同じ9ライブズの名で呼ばれています。シロウはヘラクレスの斧剣を投影した際にこの飛剣をも投影し、国化したヘラクレスを切り崩しました。バーサーカーとして召喚されている間、
ヘラクレスはナインライブズを使用できません。ナインライブズとは9つ命を持つ、という意味ですが、これは彼が相手にした怪物たちがことごとく何度殺しても蘇る、特性を持っていたことから何度蘇ろうとイコロス東方に至ったという意味合いです。FGO ではバーサーカーでもこの宝具を普通に使いこなしていますけどね。7、武装。無名、斧剣。斧というより、岩の塊といった方が的確だと思える武骨な剣です。神殿の礎から作られており、バーサーカーを召喚する媒体にもなっています。桁外れの腕力を有するバーサーカーだからこそ扱える武器となっています。史実では、紀元前の北欧にフリントという岩石の一種で作られた短剣が発見されています。しかし岩石で作られた刀剣は壊れやすく殺傷能力も低いため、あまり一般的ではありません。バーサーカーが使うこの斧剣は、それらの欠点を質量で克服し、彼が持つにふさわしい規格外の武器と言えます。8、フェイト、ストレンジ、フェイク。この作品は日本の冬騎士における第五次聖杯戦争から数年後、アメリカ西部に位置する地、スノーフィールドにて開催された偽りの聖杯戦争の話です。その中の英霊にヘラクレスがアーチャーとして召喚されます。しかし、マスターであるバズディロットにより霊樹すべての三角を用いて、ヘラクレスがまだ人として暮らしていた頃の名を名乗ります。その名をアルケイですと。ストーリーが気になる方は小説と漫画が出ているので読んでみてください。今回の動画は以上になります。これからも片付きのキャラ解説や設定解説を行ってまいりますので他の動画も見てもらえると嬉しいです。また、チャンネル登録もよろしくお願いいたします。では次回の動画でお会いしましょう。